すごいね、雨が降っててね。もう大丈夫だよ、チョコ。ね。よし、姉ちゃんか。よしよし。よしよし、チョコ。よし。はい、はい、はい。チョコ行くよ。チョコちゃん。チョコちゃん行くよ。チョコちゃん。チョコちゃん。台風が来てるから、いつまでもお休みしてないでお家帰ろう。チョコちゃん、台風が来てんの。ね、お家帰るよ。行こう。チョコちゃん。チョコちゃん、台風わかるでしょ、台風、チョコ。帰るよ。